はい、酒好きの俺の飲酒動画始めていきたいと思います。今回も日本酒です。のもの も、大関です。日本酒ですね。今宵も楽しくのものも、キレのある味わい、うまさ、格別、国産米 100% 使用の、日本酒となってます。原材料が、米、かっこ国産。米麹、かっこ国産米。醸造アルコール。糖類、酸味量。アルコール度数が13度以上、14度未満。大関株式会社。兵庫県です。でですね、こちらがですね、かなり前に買った、前に買ってて、ちょっと埃が被ってるんですが、ちょっとやばい。怪しい。しかもちょっと見てください。まあ、これわからないかな。ちょっとほら。ほのかに黄色くなってるでしょ。黄色く。でね。冷暗所で保管ください。明るいところを避け、冷暗所で保存くださいって書いてあるんですよ。普通にね、日に当たる場所ではないと思うけど、まあ、部屋の中にほっぽってあったんで。大丈夫かな。製造年月日が2012年の12月です。ので、今から、まあ、大雑把に見て、2年近く、1年9ヶ月ぐらい経ってます。大丈夫か、これ。まあ、大丈夫だとは思いますけど、多分美味しくなくなってるんではないかと思われるんですが、まあ、所詮安酒ですから、もうどうでもいいだろう、こんなもん。なんかな、あれね、俺のね、基本的にね、ほっぽっとく習性があって、そこら辺にね、ほっぽり投げてあって、気づかないまんまっていうか、気づいてはいるんだけど、他の酒があったから、あんまり、録画にね、できなくて、そのままね、ほっぽってあってね、飲むのを忘れていたというより、ね、飲みたくなかったんで飲まなかったっていうだけ。乾杯。ん？あ。なんていうかな、このさ、大関系のさ、日本酒ってさ、どうしてこういう味がするのかわかんないんだけど、なんか、なんか変な甘さがあるよね。てかこれ糖類入ってるからじゃないかな。変な甘い香りがするんだよな。でね、なんか、すっきりしてないんだよね。吉野川はすっきりしてたんですけど。なんかすっきりしてないんだよね。なんかすっきりしてない。すっきりしてるとか、してないとかの、問題なんか、もわもわーんとして、なんか甘さがの、変な甘い香りがして、で、おまけなんか、もわもわーんとね、残るんですよ。これはダメだ。うまくない。これうまくない。うまくないっていうか、これ時間経ったからうまくないとかの問題じゃないと思う、これ。大関系は基本的にね、大関、酒でググりましょうか。基本的なおかしい香りと味がするな。このワンカップ大関系は。どうしてもこれはね、この味があれなんでしょうね。多分、売りなんでしょうね。おそらく。
すでになんか甘いんだよ、ね。甘さがある。うん。ですよね。うん。これあれだな。きつい。これはやっぱりうまくない。吉野川、ちょっと。まあ、吉野川よかはうまい。じゃあ、うまくない。吉野川はまあ、もうまあ、あんま美味しくないけど、ぶっちゃけた話。コクとかの問題じゃないんだよな。これなんか変な甘さがあるんだよな。これな。香りも変な香りがするんだけど。いやー、落ちない。3442です。ご視聴ありがとうございました。